まあ、最初誘われ方がすごいこう面白くて、あの俺、まあ、当時の多分 DJ たちってクラブで働けることってとてもプライオリティが高くて、でファミリー、まあ、クラブで働きながら DJ を目指すとかっていうのもすごい憧れの形の一つだったりとか、まあ、何か成功につながるこう近道の一つだったりとかしたような時代だったんだけど、まあ、その時代に、まああのまあ、DJ を始めてそのりょうさんたちのチームについて遊んでる時に、まああのまあ、俺に直接クラブで働いてみないかって言われたら多分、まあ、一応仕事もしてる身だったから多分どうかなみたいなのもあったのかもしれないんだけど、すごい変な作戦を取られて、でなんかさ、高山はさ洋服屋さんで働いてんじゃんみたいな、お前の周りでさちょっと夜空いてるやつでさ自由に時間使えてさ、なんかさクラブでさバイトできるやつがいないみたいな風に俺に言うわけですよ。でそれってそんなこと言われたら俺にやらせてくださいって言うに決まってるじゃん、そんなそういうきっかけで、いやそれだったらちょっとあの俺やりたいですけどみたいな、じゃあそうだったら面接してみるみたいな風に言われて、でまあ後々聞くとやっぱりなんかそういう風に言えば あいつは絶対食いついてくるだろうなと思って、なんかその話をしたっていう話はしてました。変わったことはまあそもそもやっぱりその人が変わるとやっぱりお店の雰囲気が変わるから、その店長のりょうさんがやってたやり方、まあ、一番最初俺がそのりょうさんからこうバトンを受け継いだ時にやっぱり憧れてた、まあ、りょうさんのやってるファミリーに憧れて合流ファミリーに合流したのもあるし、だからその形にをできる自分じゃなきゃいけないなと思って、店長像というか、まあ、リーダー像みたいなのも、まあ、やっぱその人流にやろうみたいな感じにやってたところ、まあ、そうすると、まあ、人が違うとやりキャラクターも違うし、こうすごいなんだろう、もう大げさに言うとめちゃくちゃオタッキーがめちゃくちゃヤンキーみたいなことやっても似合わないわけですよそういうやり方のギャップにすごいこう苦労した時期があって、でまあやり方が違くても、まあ、同じような、まあ、例えばこうついてくる仲間がいるとか、この場所を好きになってくれる人をこう同じぐらいの量で熱量で接してくれる人たちをキープできるみたいな、うん、新しく作っていく、うん、まだまだこれから新しい世代の子たちにもファミリーにすごい熱を持って接してほしいし、そういうものが作れる自分にこうなるやり方みたいなものをこう見つけることができ始めたぐらいの時に、あ、やり方違くても同じ結果になればいいんだみたいな感じで思えた時があって、でそこにたどり着いた時からやっぱり自分なりのそのファミリーの盛り上げ方みたいなのにこう近づいていったかなっていうのは、やっぱりさっき言ったその時代でこう、まあなんだろうな、こう俺らが一番っていうような、こうすごいこうまあピリピリしたというか、うん、そうこうなんか下手なことしたらすごい怒られるんじゃないかとかっていうような怖いこう威厳のあるクラブから、もっとフランクにこう音楽いいじゃん、カルチャーいいじゃん、こういうのいい、こういう場所でこうやってみんなで共有することいいじゃんっていうのをもっとフランクに前に出せるようなお店作りになっていったような気がします。うん、それは多分俺だからできたことかな。俺がやっぱり店長というかこうフロントマン、ファミリーとしてのフロントマンになったからできたことの一つなんじゃないかなとは思ってます。やっぱコミュニケーションの取り方かな。いわゆるこうクラブの店長としてはこうあるべきとか、まあいわゆるこうが理想だよなって思う自分の理想像と、自分がやってこうそれができるかどうかとか、それでこういい結果になるかどうかっていうのってこうそれだけが正解じゃないから、でまあ自分らしくこうその点、自分らしい点肖像をこううまく周りの人たちにこう、あ、この人がいるからやっぱファミリー今いいよねって言われるようなこうやり方にたどり着くまでに、具体的に何したっていうのはやっぱりあんまりなんかない
ような気もするけど、まあどっちかというと俺なんだろう、こうきっちりこう枠にはまってしまうタイプでは、真面目ちゃんなわけですよ、そういういわゆるアウトローでこう自由にやってるっていうよりは、うん、アウトローっていう言い方はちょっと違うけど、やっぱ自由に、うん、物事を頭柔らかく考えるよりは、まあ、こうあるべきとかこうみたいなものにすごいこう頭の固い人間側だったので、まあ多分根は今でもそう、多分そうだと思うんだけど、まあ、常識みたいなものにとらわれがちというか、うん、でもそうじゃない風に、まあ、なんかそれを前に押してやった時になんかこうちょっと違うなってなって、こういう場所の人たちにその自分のこういうこうまた自分のまた別のその良さって、こう例えばこう情熱的だったりとか、すごい打ち込める側の人間だみたいな、そのこれが好きってちゃんと言えるとか、なんかそういうのも自分の良さの中にはあって、そっち側にこう自分をこうシフトさせた時、それを前に出した時に、ここで遊んでくれてるみんなとか関わってくれてるみんなから、なんかすごいそれを共感してくれるような体感がやっぱたくさん得られるようになって、あ、これかもしれないって思ったのがちょっと一個きっかけかな。なるほど。でも本当の意味でなんかそういったところにたどり着いたのはここ5、6年な気がする。よかったです。まあでもすごい本当ゆうちゃんにもすごい感謝してて、なんかこう前も始めた時も言ったかもしれないけど、もう多分動画とか多分そういうの作るのも無理かなってちょっと思ってたんだよね。やっぱすごい仕事量も多いし、かつなんだろう、こうこういうことやったらあの面白く伝わるんじゃないかっていうアイデアをやっぱり自分の中で今掘り下げられなかったから、その時にこういうことやったら面白いじゃないですかっていうアイデアを投げてくれて、全然私やるんでって言ってくれたのはすごいこう勇気になったし、まあやろうかなみたいな、まあ、そうやってこうモチベーション高く声かけてくれる人がいるんだったら、なんか一緒にやりたいなとも思えたし、でやった時にやっぱりこう新しいこうファミリーの魅力というか、やってきてよかったなっていうこともすごいただ感じられたし、でかつまあなんかこうこれをやるにあたって、まあ、一つまあこう本当に良かったなと思うのは、やっぱり俺の代になってからのファミリーっていうのを1年目で、まあ、ちょうどさっきも言ったけど去年りょうさんが辞めて、その、まあ、りょうさんはクリエイターでこうそういうクリエイティビティなところからファミリー DJ りょうがレギュラーでやってるファミリーっていうのもファミリーの看板の一つだったんだけど、そのりょうさんが現場から外れた時に、まあ、高山が店長になって、こう高山が店長になるファミリーってどういうファミリーなんだろうっていうのを、まあ、今関わってくれてる人はもちろん知ってくれてるとは思うんだけど、また新たにこうその高山がやるファミリーってこういう魅力があるよねっていうのを自分から発信しなきゃいけないなってすごい思ってたから、まあ、そういう時に、まあ、いろんなお店の人たちにあの高山さんってどんな人ですかと聞かれるのとかすごい自分でインタビュー取りに行って恥ずかしかったけど、すごい、また自分を発見する一つにもなったし、なんかいろんなお店の人たちとまたちょっとコミュニケーションが深まったなっていうふうにも思えたのがすごく嬉しかったし、やってよかったなと思うことでした。多分それも時代なんだと思うんだけど、多分ディスコからクラブに流れてきて、その先はみたいなものって多分そこにあるような気がするんだよね。今ちょうど本当にここ1年でこういろんな場所のこうコアスタッフを核になってた人たちが独立して自分でいろんなことをやり始めたりとか、新しい事業を起こすっていうのがすごく多いですよ。でそれっていうのは今までのノウハウの中で培われたもので、今自分だったらこういうことをやるのがすごい面白いんじゃないかとか、まあ、こういうふうに、やることがこう自分らしくあれることなんじゃないかって思う人すごい多いような気がするんだよね。まあ、それが大きいと、まあ、
大きいところに入って大きいところに入ってまあ勉強、まあ、そこをすごい盛り上げること、まあそういう大きいところじゃないとできないこととか、まあバックボーンがあるところじゃないとこうやりえないことっていうのももちろんいっぱいあるから、まあ、なんかそこにで学べることもすごい多いと思うんだけど、ね、もうほんと10年ぐらいのクラスの人たちがみんな次々新しいことを始めてたりとかするから、そういうのにはすごい刺激をもらえるかな。ファミリーと、まあ、でなんか変に動くのはやっぱりこうやっぱりなんだろう、こう足元を見ない感じになっちゃうから、ちゃんと地に足をつけて自分たちの土台を大事にしてこう地に足をつけながらその周りのそういう今動いてるこう今の流れっていうのをちゃんとキャッチして、ここの場所としてもやっぱ俺はやっぱりここの場所に残ってる人間だから、ここの場所をこれからどう面白くしていくのかっていうことをやっぱりそういう周りの状況でやっぱ焦る気持ちもやっぱ少しはあったりとかするんだけど、あもっとなんかこう何か変えなきゃいけないんじゃないか、何か次のアクションを起こさなきゃいけないんじゃないか、多分今絶対そういう時期が来てると思う。だその中でやっぱりファミリーっていうものにこう地に足をつけながらそこの中で挑戦していくことっていうのを、なんかこう忘れずに、まあ、ここの場所にはいたいなっていう、本当できるなら、まあ、本当に物理的にここのビルが無理ってなるまではファミリーに続けられるような自分でいたいなとちょっと思ってるので、あと、まあ、体壊すかもしれないから何とも言えないけどな。なんか今取り組もうとしてることが2つあって、で1つは今すごいこう10代の子たちとかがまああのうちのお店の昼間帯の時間帯をすごい使っていろいろ自分たちでアクションを起こそうとしてくれてる子たちが多くて、実際それがこう、まあ、YouTube の盾になったりとかこうやっぱりファミリーでやらせてもらってこういうことができましたって言ってくれるこう新しい若い世代の子たちがすごい増えてきてる中で、まあ、その子たちと自分たちが守ってきたナイトクラブのカルチャーみたいなものをこう近づけていって、まあ、橋渡しまでは言い過ぎだけど、やっぱりいろいろこう紹介してあげることとかつなげてあげることっていうのをできるのはやっぱりうちみたいに旅行に関わっているところじゃなくてできないことなんじゃないかなってちょっと思って、その要はお店主導で何かをやるっていう時にその若い世代、まあ昔からもそうだったんだけど、まあ昔からやってることの延長って言ったらそうなのかもしれないけど、若いクリエイターとベテランが同じ位置に一晩でこうコミュニケーションして何か次のアクションにつながっていくとか、もっとこう有機的にこうつなげてあげ、まあ、なんかブッキングしてこう横に並べるだけじゃなくて、そこから何かが生まれるようなこうコミュニケーションをこのお店側からこう作っていけるようなことっていうのをできるファミリーだったりとかファミリーのスタッフたちでありたいなみたいなのはすごい一つトライしようと思っていることで、あともう一つはその、まあ、さっき言ったいろいろみんな周りが独立するみたいな話とかの中でやっぱり新しいこう営業形態をこう前に出して営業する人たちがすごい増えている。それは、まあ、大箱中箱よりも小箱よりもさらにもっと小さいミュージックバーでことすればパフォーマンスもできたりもするし、まあでもフルバンドでは無理とか、でも、まあお酒と人と、こう、音楽、酒、音、人のカルチャーを今面白くミックスさせる場所はそうなんじゃないかって思ってる人たちとかって今すごく多くて。でまあ、そういう風なところのこうファミリーでも何かできないかなみたいな感じで始めたのがこう今月曜日のバー営業だったりとかこうラウンジスタイルっていうのをこうちょっと自分たちの中で編み出してなんかこうやり始めてはいるんだけど、だそういったところのこうより
まあ、なんかこう、まあ、3年ぐらいそのラウンジの営業を始めて、まあ、帯でやり始めてみて、なんか平日のあの感じすげえ盛り上がってるじゃんってよく言われること、すごいなんか週末らあっちすげえ楽しそうじゃんみたいな言われることもまあちょっと出てくるようになったりとかしてて、でそこって多分今現状のある現状あるファミリーのフォーマットをの中でどうしたらいいのかなっていうのをこう取り組んでたんだけど、今のそのさっき言ったその地に足をつけながらファミリーとしての土台とかライブもできる、パフォーマンスもできる、でまあ150人200人ぐらいのキャパはある、 でももっとこう小さいコミュニケーションもこのある環境の中以上にいいものを目指してできるような来年っていうのもちょっと一個考えていきたいなっていうのをちょっと思ってて、それは多分機材の導入とか、まあ、例えば内装の変化とか、まあ、そういうことにもなっていくのかなとちょっと思ってるんだけど、やろうと思ってるビジョンがあります、まあ、その世代間のコミュニケーションとその新しいスタイルの充実性みたいなものはこう2020年に向けてこう今まで以上に取り組んでいきたいことかなと思います。まあ、今コアで働いてるスタッフたちっていうのは、まあメインで働いてくれてる子たちはこう今2年ぐらいのこうキャリアのスタッフたちが中心になってまあチームを組んでくれてるんだけど、まあその他にやっぱり 7,8 年ぐらいのキャリアがある人たちも今でもこう何かあったら協力してくれるっていうようなスタンスで、まあ計8人9人ぐらいのスタッフ体制ではいるんだけど、本当にまあこう今のスタッフたちがとてもファミリーの今の俺の作ってるファミリーの空気にすごくフィットしてくれてるっていうのは、まあ、ようやくそういうふうに思ってくれる人たちと出会えたかなっていう、まあ、それに対してはまあ亮さんの時代からも高山は人のマネージメント下手くそだからなってもずっと言われてたからやっとなんかこうまあいわゆるこうチーム高山みたいな感じのものがこうできてくれてるんじゃないのかなって、まあ、昔からいるスタッフは多分もっときつい時期もいっぱい見てるし、こう今多分すごい安定して高山さんも安心して働いてるかもしれないけど、まあ、そこに至るまで大変だったよねみたいなもう多分すごい思ってくれてる人たちも多いと思う、まあ、それでもやっぱり、ね、私が俺がって言ってこうできる限りでやってくれてるみんなには本当に感謝しかないし本当にありがたいなってすごい思ってるかな。俺がみんなにしてあげられることって、まあ、現場で仕事を教えたりとか人を紹介したりとかすること以外にやっぱりこうまた見る場所のまた見る誰かにこうコミュニケーションできる状況を作ることなのかなみたいな、まあ、飯連れていくとかもそうかもしれないし、お前渋谷での夜中にこんな美味しい飯あの知らねえだろみたいなそれが後々何かのねこうあの役に立ったりすることもあるかもしれないし、で他のクラブの人たちにあの今うちのスタッフ支えてうちを支えてくれてる大事なスタッフなんだっていうふうに紹介できれば、まあそういうクラブで別のタイミングで行った時にあファミリーの子でしょもう高山さんすげえ世話になってるからって言ってもう可愛がってくれたりとかもするだろうし、まあ、そういうふうなことでまあこうみんなの今一緒にいる人たちのこうまあ権威意識とか価値観みたいなものをなんかこう広げてあげられたらいいなみたいな、ね、まだ見ぬ何かって絶対その人にとって刺激以外何物でもないはずだから、まあ、良くも悪くも嫌だなって思うこともあるかもしれないけど、うわこんなとこ連れてこられちゃったみたいなあるかもしれないけど、でまあそういうのをなんか楽しんでくれるみんなで今お店を回せてるっていうのはとてもありがたいなと、これからも、ね、こうまだ見ぬこう新しい誰かと、まあ、そのもう永遠に同じは多分ないから絶対に、何でもそうだから絶対永遠に同じことはないから、その時その時のこう状況で一番これがいいだろうっていうものをやっぱ生み出していけるようにやっぱしたいし、まあ、なんかそういうチームでありたいなっていうファミリー
もできるように頑張りたいなといつも思ってますまあね、20年以上働いて俺の全てはここで生まれてるから、うん、全部ここだからね、うん、そうだな、やっぱり、うん、俺が今まで人生かけて、うん、来たところっていうのはやっぱりそこは間違いないだろうな、良くも悪くも、まあいいことも悪いことも全てやっぱりこことともにある気がします、うんね、やっぱり何よりも大切な場所な気がするかな、うん、何があってもここが一番っていうのは今は俺の中のここの、うん、勝ちな気がする、まあ今年の5月の23周年に向けて作り始めて、まあ、こう約半年間、まあ、いろいろこう、こういう形で、まあ、年末までにこう全てアップできて、もう本当にあの1年間お世話になりました。まあ、ゆうちゃん、本当にありがとうございます。で、まあ、ね、こう、今年のカウントダウンは、本当、若い子たちと、こう今ファミリーで元気に遊んでくれてる子たちとこう一緒になってできるカウントダウンにこう仕上げていきたいなと思ってるので、こう世帯を超えてこうまだファミリーに触れたことない人も、まあ、いつもファミリーで遊んでくれててカウントダウンファミリーだよねって言ってくれる子たちも一緒になって新しく、まあ、こう2020年のファミリーに向けてこう楽しい現場が作れたらいいかなと思ってるので、ぜひ31日は渋谷ファミリーまで遊びに来てください。2019年ありがとうございました。